でも彼に勝るセカンドはいなかった。正面から選手と向き合って野球をやれる数少ない選手じゃないのかなと思います。いいコーチにはなると思う、いい指導者にはなると思います。前監督にこっぴどくノックして死にそうになったのを思い出すけども、まあ、あれからね、レギュラーを取ってからっていうのはこれ素晴らしいものがあったし、我々が理想としてた走り野球、守りの野球っていうものを全般に引っ張っていってくれた選手ですから、ここまで来るような選手だったかなと正直そう思ってました。彼の努力っていうのは僕ら、まあ、見てますんで、まあ、やっぱり努力というのがしっかり実ったんじゃないかなと。荒木さんのそのヘッドスライディング、ホームに滑り込んでくる時のヘッドスライディングのね、ホームコーチは必ず僕はやってるわけですよ。僕は必ずセーフってやってるっていう、そういうね、印象がすごい強いですよね。やっぱり二遊間は先頭に立って、チームを引っ張っていかないとダメっていうのはよく言われていました。泥臭いプレーを僕も継承していきたいなと思います。まあ、悩むなよとか、言ってくださるときもあれば、その悩んでることに対して答えてくださったりとか、本当に恩のある先輩です。荒木さんへ恩を返せたらいいなって思ってます。荒木さんじゃない人がセカンドやりだして、なんか異様にゴロがセンター前に抜けてくるなっていうことに気づいて、それだけやっぱヒットになる打球も取ってたんだなっていうのをすごい実感しました。お腹空いたらいつでも行ってください。今度は僕がご飯を掘ります。今年シーズンが始まって途中でね、僕の盗塁記録、381個っていうのがあるんですが、それに並べようと言ったんですけれど、まあ僕のが上でしたね、残念ながら。まあ、今後はね、本当に若い選手たちの育成に力を注いでほしいなと思いますし、あなたの人間性をね、これからも存分に発揮していただけたらなと思います。